マジで。では、ソテー。うわー、うん、食感は本当に鶏肉です。いい色。はい、いい色。さあ、最後にくるみ。わかりました。これを散らしてもう完成です。やったー。スイスのグラントミート、豆で作ったお肉。あ、でも本物のお肉みたい。ちゃんと固まってる、しっかり。おお、あ、結構力がいる。美味しくなれ、美味しくなれ。今串に刺せました。ちょっと大きさの違うものを2個作ってみました。よいしょ。ヤンでのバイト経験をここで生かす。結構たっぷり入れると美味しいので。やったー、早い。美味しそうですね。彩りがいいです。ほい、もっとしきって。お腹空いたんじゃない。お腹空いてます。さあ、ということで全ての品完成しました。すごい。なんか一般的なバーベキュー、想像してたバーベキューとはなんかもう全然違って、すごいおしゃれなテーブルになりましたね。さあ、ということで、じゃあ早速いただきましょうか。いただきます。わあ、すごい楽しみ。今日はワインも用意してるので、よかったら先に乾杯から。わあ、これはスイスのワインですか。はい、スイスのワインでございます。へえ。シュマンドフェアというワインですが、日本語だと鉄道。鉄道。はい、鉄道。こちらはやっぱりレモン湖の後半のブドウ畑で作ったワインです。で、そのブドウ畑の真ん中に今やっぱり鉄道が走ってます。そうなんだ。で、やっぱりワインの味がちょっとミネラルな感じしてるんですが、それは鉄道の影響、鉄道のせいだと、だと言われてますが。おー、それはすごい。なんか意味を聞くとなるほどってなりますね、名前も。なんかいいですね、この外でバーベキューして料理作った後に飲む美味しいお酒。幸せだ。スイスでは乾杯は、はい、あ、そうですね。なんて言うんですか。スイスはですね、4カ国語を話してますので、主にドイツ語、フランス語、イタリア語、両方みたいな、ロマンシュ語も、ロマンシュ、イタリア語とドイツ語の、はい、ミックス。難しい。じゃあ皆さん全部の言語習うんですか。母語とプラス一つの、もう一つの言語、学校で。なんて乾杯なんかすればいいですか。ドイツ語だと、プロースト。プロースト、はい、はい、ではじゃあ、プロースト。フランス語だと、ごめんなさい、はい、僕はフランス、母語フランス語ですので、はい、ソンテ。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 お上手です。はい、ではソンテ。はい、いただきます。美味しい。香りがしっかりしてて、確かにミネラルって言われる意味が分かってきました。後味なんかミネラルっぽいの感じます。飲みやすい。飲みやすい。これなんか飲みやすすぎていっぱい飲んで後から気づいたら酔っ払ってるってやつですね。美味しい。ちなみに今日持ってきました、はい、その4本のワインは全部、はい、有機ワイン。はい、これも有機ワインなんですね。そうです。はい、もしかしてこのチーズも。そうです。はい、チーズもオーガニックという有機チーズ。すごい、オーガニックまみれ。すごい、全部オーガニックだ。やっぱオーガニックが進んでるんですね、スイスって。進んでますね。はい、パプリカ、いただきます。いただきます。ちゃんとお肉だ。いや、後からお肉のスパイスかなり効いてて、ほんと食感はプルドポーク、ほんとポークな感じですね。全然肉と違いはない感じ。なんか
これお肉じゃないよって言われなきゃ全然お肉だと思って食べれる。うん、おいしい、うん、味付けが結構濃いんでもうお豆感とか一切感じないです。すごいおいしい、うん、結構ピリ辛なんで上に乗ってるこのチーズがちょっとまろやかにしてくれるような感じですね。おいしい、うん、おいしいです。うん、どうぞいただきます。ありがとうございます。どうしちゃいただきます。どうなってるかな。うん、うん、うん、うわ、うん、食感は本当に鶏肉です。なんか鶏胸肉って感じですね。さっぱりしてて、うん、うんうんうん、どうですかジョナスさん、本当の焼きあの、の焼き鳥の味がしてます、うん、タレは本当に焼き鳥のタレなんで、うん、なんか全然あの普通の焼き鳥と遜色ない感じ。ちょっとお豆の風味っていうのは分かるんですけど、でもそれもなんか癖があるわけじゃない、嫌な感じじゃなくて全然食べやすいです。美味しい、うん、ちょっといただきます。これそうだ、下パンを入れましたもんね。もうなんか忘れちゃうくらいいろんなもの作りすぎて。いただきます。うん、うん、お、おいしい、うん、すごい、うん、パンもちょっと柔らかくなってもうほんのり甘辛いこのケバブの味がお肉しっかりしてるんですごいおいしい、うん、どうですかスイスのチーズあの強すぎないですか。なんか癖が強いわけじゃなくてすごい食べやすいです。スイスの私の中のイメージは自然豊かでこうハイジがいるっていう感じなんですけど、実際こう今のスイスってどんな国なんですか。そうですね、うん、あのおっしゃった通り、うん、そういう伝統的な山の風景とか、うん、あと大自然とかそういうイメージが強いんですが、うん、街、うん、ジュリヒとかバーゼルとか、うん、あの文化の面でも、うん、あのクリエイティブな分野でも、うん、スタートアップの分野でもすごいなんか、あのみんなあの活躍してます、うん、あ、うん、そうなんですね。日本人の皆さんちょっとあの遊びに来てほしいんです。いや行きたい、あの愛の不時着見てたんで最後スイス行くじゃないですかあれで見ながらあのコロナ禍でこう行きたいなと思ってました、でもなんかそういう、こうテクノロジーが発展してるっていうイメージもなんか今までこれまでそんなになかったので、なんかスイスへのこう見方がすごい変わりました今日で。 ありがとうございます。すごい楽しい。あと一個気になってるものが、これは何ですか？あ、そうですね、すごい、うん、そう、あのフランス語だとトレスだと言うんですが、三つ編みみたいな感じですね。そうですね、あの、はい、今ぴったりちょうど、そうです、そうです、そうですよね、そういう意味です、はい、ぴったりする、これか、編み込み、編み込みだと一緒だ、うん、じゃあ編み込まれてるパンってこと、これパンで合ってます？そうです、あの、3本に分けて、はい、こうして、うんうんうん、そしてあの、はい、焼いて、こういう形に。初めて見ました、この形のパン。お揃いだった。よかった、今日この髪型してきてジョナスさん、うん、そういえばスイスってここにはないんですけど、はい、チョコレートも有名。あ、そうですね、チョコレート王国だと時々言われてますけど。そうなんだ、チョコレートも、うん、なんでチョコレートが有名っていうか。まあそうですね、まあ、もともとチョコレートはあの飲み物というイメージだったんですが、うんうん、やっぱりスイスはね、うん、同僚のちょっと高橋さんにお願いしたいと思いますお願いしますカイエというスイスで一番古いチョコレートメーカーがその板チョコを作る技術をまあ開発した。で面白いのがそのカイエの義理の息子さん、あ、義理の息子さん、あのアンリ・ネスレさんという方で隣に住んでたんですって。でその方が今のネスレの創業者なんだけど、その人がそのネスレさんが粉ミルクを開発した。でそれを使ったおかげでスイスが初めてミルクチョコレートで作った。そういうなんかやっぱりスイスはチョコレートが
有名で、それで、世界で一番チョコレートを食べる人たちの消費量も一番、一番なんですか？チョコレートを食べてる国民はスイスなんです。私、青木さんに教えていただいたチョコレートのスイーツがあって、それを今日お礼に作らせていただいてもいいですか？嬉しい。やった。じゃあ早速ちょっとお買い物に行ってまいります。はい、はい、さあ買い物に行ってきました。自分のバッグで、はい、自作のバッグで行ってきましたよ。早速作っていきたいと思います。まずバナナは半分にして焼きます。はい、もうこれはじゃじゃっといきますよ。日が暮れてきちゃってるんで。Thank you.